はい、大キャノンです。じゃあ今日もですね、ドラゴンクエスト10目覚めし5つの種族やっていきたいと思います。大キャノンはグロディスの雫をグレン城に届け、バグドウは魔性から解放されて正気に戻った。原因はガートランド城から送られたネックレスであり、すでに賢者マリーンの手で処分されたチグリ大臣は言う。大キャノンは国を救った功績を称えられ、黒のキーエンブレムを手に入れた。では行きましょう。じゃあこの次の駅に行ってみるか。でもこれ連動とか。え、なんかの連動？オルフェア？各所だ。じゃあなんか港町オルフェア。これ先に連動に行く。はい。何があるんでしょうか、連動に。フリーナインの車掌さんみたいですよ。知らないよね、銀河鉄道フリーナイン。ほら、フリーナインの車掌だよ。あれ、またオーガじゃん。ここもオーガ。ではお話ししましょう。エンバーシアとは世界の中心にあり、その地域一帯を指す地名です。周囲は海に囲まれているため、徒歩で向かうことはできません。エンダーシアに行く方法は一つだけ。この港町が誇るグランドタイタス号に乗って海を越えていくしかありません。また、エンダーシアにはグランゼドーラという城がありまして、これは噂なんですが、何でもその王家の者は特別な血筋を受け継いでいるとのことです。一度お目にかかりたいものですね。俺のことじゃない。なんか誰がいた？もう一人なんかいる。
いやいや、乗れないの。あ、なんか宝箱あるじゃん。どうやっていくの。力がいけない。力はどう呼べばいいのか。お、いける。あったあった。金貨か。真珠がいっぱい持ってるんですよ。さあ、これ以上どこ行くの。こっちか。うん。なんかこのグルメがあるんだね。じゃあグルメ買おう。袋と装備品って別なの？え、でもこれどうしよう。道具ってどうすればいいの？え、道具ってどうすりゃいいんだ。まあいいや。どんぶりはいらないな。お、まあいろんな部族がいるのか。港町だ。うん、お、ここは町長さん。京都200年お、また泥棒しちゃうぞ。太陽。あ、いた。この人が金槌っていう情報は何だろうな。なんかねえな、建物が。さっき入ってる。さっき入ってる。やばしい。めっちゃ無駄にしてる。
お、人間がいる。めっちゃ上がってない？いやいや、これしかないの？いけるやん。え、銀のレイピア作れるやん。作ってみよう。はあ、いけ。これ何？あの緑ぐらいまでやったほうがいい。なんでミスるんだよ。これでいいんじゃない？仕上げちゃう。おお、銀のレイピアできたぞ。何これ、ダメだ、足りん。ヒューザーパワーアップするじゃん。え、じゃあヒューザーちょっと、え、じゃあ他のやつかな。斧は、あ、いけるやん。ヒューザーちょっと両手剣戻そうか。いや、磨き綱欲しかったな。槍は？ホーリーランスもいけんの？あの、まだ使えないけど。へぇー。ボールは？これはもう持ってる。とかは全然ダメだった。初級のしかない。え、武器結構いけんじゃん。もう一個作ろう。両手剣ビッグブレードにしようか。うわ、なんかすごそう。うわー、2倍どうしよう。ここだ。おお、いった、バッチリです。お、じゃあ最後。おお、よし。
仕上げます。おお、ビッグブレード2、いいね、結構優秀じゃない。いい感じになったね。シスターサテルは何かあったんですか。向こうに来てシスターですか。いや、もしかしたらね、消毒用ですか。そうです。なんかあったんだな、シスターサテラは。郵便局はなぜ常にあるの。バレックス、いらねえな、この初級のとこ。銀行がなんかいろんなとこにあるね。銀行が町に2個も3個もまああるが、実際の町に。あ、人いた。
スボレン金融、また銀行、銀行3個あるよ。あれか、金を出したいからか。なんで手一杯の点滴前なのに新しい人を募集しないんだ。教えなきゃいけない。ああ、なんかこういうの良さそうだね。食いもんばっかり。全部初心者やんけ。なんやねんこの弱さ。今度は釜で錬金する。錬金はあれか、そういうことか。どれも作れん何も作れん、何も作れん。魔法の制服に必要な、全部魔法の制服に必要な。あ、すごい、何これ。全部ジオンにしてる。反対側行ってみる。結構人間もいるの。モンスターや。
バートランドが来た。何？レベル10じゃないですか。これさっきのこれ、あ、なんだこっちからも行けんの。体調のウェルナーさん、シェルナーみたいだな。釣りをやってみよう。釣りを。え、釣りできる？え、釣りできなくね？なんか釣りできる場所ね。え、釣りできなくない？案の定ここもさ、また外ないんですよ。あ、ここ入った。結構大変だな。怖い怖い、なんだあの人。なんだ。
お、でも下がるもんね。え、ちょっとここどうやって入る？入れるか。黄金のかけらとかマジ泥棒じゃん。あ、あっちでやってる。え、あっちでやってる。え？あ、こっちか。なんもねえし。なんもねえんかいや。なんのために作ったのこの像。いらなくねえこの像。なんでいちいち閉まるんだ、いちいち。あれだな、たま、変な声が聞こえたときに。うわぁ、なんもねえな、ここじゃ。次のとこ行くか。海辺もなさそうです。出し上ありがとう。一員その先行くわ。ちょっとさ、ちょっと多少さんで39エルフの場所。エルフだね、エルフ。風の王様が亡くなると風を食いのようにしてる。和風だね。エルフって。エルフは和風ですか。
あ、すげえ、早手のベスト。新兵支給、スクロータス、いや、持ってる。レシピも持ってる。そんな慌てて、なんだろう。あれ、こいつレディお、釣りできるじゃん。は。やれ。え？これどういうこと？これ待ってなきゃいけないの？お、どうすんの？どうすんの？どうすんの？お、釣り上げた？金魚かい。釣りレベルってなんですか？あ、なんだ。わしは剣士軍座。オーバー。
力を認められた者の証、キーエンブレムを集めるため各地を旅しておる。一緒だね。しかしこの町の連中は変わり者ばかりだな。風が淀んでいると嘆きおるが、わしには普通の風にしか思えんわ。だがそんな今こそ絶好のチャンスじゃ。ここで領主竹虎様のお役に立てばキーエンブレムをもらえるかもしれんしな。竹虎様の家なら町の一番奥にあるひときわ大きなお屋敷じゃよ。まずはお屋敷の南側にある赤い鳥居を目指すとよい。あとはその先の階段を登って道沿いだ。お主もキーエンブレムが欲しいのならお屋敷で話を聞いてみるのがよいじゃろ。なんで教えてくれ、めちゃくちゃ親切だ。すげえ、何これ、カムシカか、これが。あれだけにカムシカの巣穴しか行けるん？職業変えるのはえらい簡単だね。すごいなんか複雑な構造させてるのは何だろう。ここにもいる。できたか。おお、フーラ、よくぞ帰ってきてくれた。フリーザとクーラのフュージョンしたやつだ。諸子を貫きたかったお前の気持ちはわかる。だがフーラよ、もっと柔軟に考えてはどうだ。やはりお前は風ゆらの後を継ぎ風乗りになるべきなのだ。嫌だよ、風乗りなんて。カムシカに乗るなんて絶対に嫌。フーラよ、あれは事故だ。カムシカたちが悪いわけではない。それにどうやらヨキジーの具合が相当悪いらしい。ジーヤが？フーラ、この町はもう6年も風送りの儀を行っておらん。町の風は淀み、体の不調を訴える者も増えている。わしは領主として新たな風乗りを決め、風送りの儀を執り行わねばならん。でも見よ、フーラ。何ですか？いっぱい来たよ。
客の声。お前はカザユラと同じカムシカに愛されし者なのだ。知らない。カムシカなんて嫌い。それに私すごい子じゃないもん。お前ほどの素質を持つ者は他におらぬ。生まれ持った力をなぜ人のために役立てようと考えることができない。フーラよ、まずは頭を冷やしてきなさい。そして落ち着いてよく考えるのだ。今そなたが見た通り、このアズランは面倒な問題を抱えている。フーラが風乗りになると決心しないことには風送りの儀はできぬ。だがアーは言ったが、娘が固くなに風乗りの継承を拒むなら他の方法を探すつもりだ。そなたは旅の者か。うん、すまぬが一つ頼みを聞いてほしい。フーラに会い胸の内を聞いてきてほしいのだ。恥ずかしい話だが、娘は私に心を開いてはくれない。だがそなたにならそなたの目はそんな気にさせてくれるのだ。すごいな。フーラの部屋はこの部屋の向かいだ。すまぬがどうか頼んだぞ。会ったばかりでこの信頼感やばくない？物盗んでますけどいいんですか？こんな盗人でいいんですか？寝ちゃおう。すーげーキュートな部屋だな。めっちゃなんかショートケーキみたいな。おや、フーラお嬢さんにご用かい？残念だけど、お嬢さんならたった今墓参りに出かけちまったよ。町を出て北に行ったところにある風鳴き岬にはフーラお嬢さんのお母さん風由良奥様のお墓があるんだけどね。お嬢さんは何か辛いことがあるといつもあの墓に行くんだ。なあ、あんた、フーラお嬢さんにご用があるのなら風鳴き岬まで行ってみたらどうだい？よかろう、行ってこよう。すんげえ可愛い部屋だね。うわ、フルーツケーキ。ちょっとじゃあ一回セーブして終わります。じゃあ風鳴き岬に次回ね行きたいと思います。一回セーブします。次回またお付き合いください。ではでは。